はい、今日は柏市駅に来ました。柏市駅初上陸。初上陸。柏市は福岡市の東の柏市、西の西陣と昔から言われているらしく栄えている町らしいです。合ってますよね。はい、ちなみに駅前こんな感じです。あっちがあれだね、西鉄の高架がある ね。そうだね。とりあえずお腹減ったからご飯食べるか。ちょっと腹ごしらえしましょう。あ、なんか いろいろなお店が入ってますよ。美味しそうだね。うん、美味しそう。豚そば。はい、はい、うまし、よかった。やばいな、うん、ご飯ももりもりです。いただきます。あかい、あそう、うん、美味しいですよね。いただきます、ね。うん、間違いない。お腹もいっぱいになったところで柏市駅周辺をぶらついております。お目当てのものが見つからないぞ。天国焼き、はい、ここだと思います。あら、休みじゃんか。東区出身の人に聞いてきた仙石焼きというたい焼き、日曜日はお休みということでした。食べれず。じゃあ今日の目指すところに行きましょう。行きましょう。はい、はい。目的地には行かずまた寄り道してます。なんと福岡名物、意外とまだ食べてなかった。いや、そうそう、あるね、あるね、あるね。来ましたよ来ましたよ。開いてんのか。あ、開いてる。よし、レッツゴーだ。はい、ゲットしてきました。はい、ゲットしてきました。何を買ったんですか。むちゃまんじゅうです。いや、何味やねん。ああ、ハムエッグと、うん、ハムエッグやで、ハムエッグ、うん、まんじゅうなのね。と、クローン、いきますよ。うん、ピンタップル、ね、おお、おお、おいしそう、おいしそう。それ、分けるもんなんかな。分けないね、どう考えてもだって、エッグの黄身全部見切っちゃってるよ。あ、エッグとハムになりました食べるか。よし、食べよう。うん、まあ、だ、何、回転、何焼きっていうの。回転しないけど、回転焼き。あ、はい、ハムエッグを食べ終わったので、じゃあ、クロワン、うん、いただきます。めっちゃあんこの量多いな。本当に、うん、あ、でもなんかこれを食べると、うん、あれかな、さっきのハムエッグうまいね。やっぱ人気ナンバーワンなだけありますね。人気ナンバーワンなだけあるわ、これうまいわ。おお、うん、よかったよかった。電車が20分ぐらい待たなきゃいけなかったので歩いていくことにしました。チャリチャリを発見。これ乗っていこうかな。近くにポートがあったので自転車で行くことにしました。え、夫くんは電動自転車を使うようです。めっちゃ笑顔。バイバーイ。はい、では私も追いかけていきたいと思います。え、もう取るとちょっと博多弁出してる。そうですか。来ましたよ、とうとう来たね。柏市宮です。柏市宮についにやってまいりました。やってまいりましたよ、ほんと。出ました。柏市宮お祭神は中愛天皇。出ました神宮皇后、王神天皇。
秋愛天皇ってさ、うん、旦那さん旦那さん あの神のお告げを疑って死んじゃったっ死んじゃったやつね。そう、おお、良いですね。良いですね。獅子？犬？獅子じゃない？獅子だよね。獅子だと思うよ。かっこいい。広い。とりあえずご本殿行きますか。うん。撮影禁止とのことなので、ちょっとご挨拶行ってまいります。行ってまいります。すごい。すごいね。次ですね。西暦200年の神宮皇后さんは応援になった。次、1800年前ですよ。わ、樹齢1800年で、すげえな。すごい。すごいぞ、本当に。こちらは書き置き、うん、ということなので、紙でいただきました。はい、オープン。ぴょーん。王の橋具。そして、はい、実はもう一つあります今回。お、いいですね。わ、やりましたね。やりましたよ。ついに来ました。ついに来ましたね。はい。二、はい、つの神社があるのか。ここに。そうそう。橋具になる神社ね。あ、しずくか。しずくですね。怒ってるよ。こんにちは。怒ってらっしゃる。池ですね。こちらに弁財天様の風がありますね。はい。おお、綺麗。ではちょっとご挨拶に行ってきまーす。で、ここが参道。参道ですね。でしょうか。ただいま。はい、誰もいないか。誰もいないですね。あ、来たよ。あ、ただいま。うん。今度ええよ。ダンボール。ダンボール。ダンボールのあれが。ただいま。お留守番ありがとう。すんごい近い。後ついてってる。しずくが真横にいますよ。はい。はい、しずくさんもお留守番ありがとう。